たせして申し訳ございません。車の中で一生懸命走ってきたんですが、やっぱり時間かかってしまって、桜市の方からやってまいりました。本日はですね、このように、お忙しい中ですね、しかも選挙も終わったばかりで、また私の選挙ということで、大変お疲れの中、上野道子のですね、鹿沼市の拡大役員会のためにですね、このようにたくさんご参集いただきましたこと、心から感謝申し上げます。本当にありがとうございます。また6年前の厳しかった選挙、まずですね、鹿沼から皆様方、私を引き回してくださいました。本当に嬉しかったです。大変厳しかったです。でもみんな本当に大変だったけど、ここにいらっしゃる皆さんが最後まで支えてくださいました。そのおかげさまで奇跡の当選をさせていただいたこと、改めて感謝申し上げます。本当にありがとうございました。そしてご来賓の皆様、高橋先生、すみません、遅くまでお残りいただいてありがとうございます。西川先生、先に行けますか。はい、了解でございます。昨日会ってますから。そして私のために、道の駅のですね、また立ち上げをしていただきまして、本当ありがとうございます。役員の皆さん、心から感謝申し上げます。そして今日ここの中にですね、公明党の皆さんもいらっしゃってるかもしれません。ありがとうございます。いつもどの地域でもですね、優しく温かく支えていただいてます。本当に心から感謝申し上げます。今回の選挙ですね、長澤先生ともども上野道子ということで、セットでよろしくお願いいたします。ありがとうございます。さて、皆さんにまずお聞きします。皆さんは幸せですか？幸せ。小林先生、幸せですか？なかなか。神谷さん、幸せです。高橋先生や神谷先生のように、幸せの人はより幸せになるためにちょっと幸せじゃないかなと感じるところもある、小林先生とか皆さんは幸せを実感できるようになるためにどうすればいいか考え行動し、そして実現していくのが政治家の仕事です。そして安倍政権は一人一人の日本人が幸せになるためにはまず何をすればいいかということ、それを最重要課題としたのが経済再生でございます。しかしながらまだまだ道半ば、地域の皆様の隅々までは景気の回復の実感がまだ湧かないのが現実でございます。でも栃木県もこの鹿沼市も先ほどお話がありましたように地方創生事業、まさに取り掛かっているところでございます。必ずこの鹿沼市も元気になります。宝物はいっぱいあるじゃないですか。木材の町というお話もありましたら、秋祭りもあるでしょう、さつきもあります。これからは人口をどんどん増やすためにどうしたらいいかを皆さんで考えれば、もっともっと伸びしろがいっぱいあるのがこの鹿沼市でございます。ぜひとも私にもこの鹿沼市を元気にするために働かせていただきたいと思います。そして私は町づくり、国づくりの原点は人づくりからという信条のもと、国会の方でも福祉、医療、教育の方に力を注がせていただきました。その中でも私のライフワークの一つ、教育再生に一番力を注いできました。おかげさまで文科大臣政務官をさせていただいた時にやらなきゃならないと思っていたこと、まずいじめをなくすための法案を作ったり、それから日本人の心を強くするため、またモラルやそしてマナーがやはり家庭教育の低下でなかなか身につかない子どもたちにしっかりと学ぶ場を与えるために道徳教育の強化化も導入しました。しかしながらご存知のように子どもたちを取り巻く環境はまだまだ問題が山積しています。そして6年前でなかったような新たな問題も出てきています。例えば子どもの貧困問題、ここ 3,4 年です出てきたのは。そしてご存知のように虐待問題もかなりエスカレートした問題になってきています。またひとり親
ます。このような、諸事情の中、子どもたちは学びたくても学ぶ場を与えられない、特に進学したくても進学ができないような状況にある子どももたくさん増えてきています。この子たちに学ぶ場を与えるのも国の責任だと思います。そこで国として他の国ではやっていますが、まだ日本ではやっていない大学に、また専門学校に進学するための給付型の奨学金制度の創設を早期に実現させたいと思います。さらには子育て支援で一番子育て中のお母さんたちが必要としている幼児教育の無償化も段階的にこれから一層進めていきたいと思っております。そしてですね、今日はちょっと女性の方少ないんですが、女性が輝いて元気になると男性も必ず元気になりますよね、高橋さん。はい。ですからもっともっと鹿沼でも女性に輝いてほしいんです。そのためにはやはり働く女性をもっと支援しなきゃいけない。先ほどもちょっと話しましたが、子育て支援、もちろんこれにも力を入れます。さらには今度、高齢化社会もっと進むと在宅介護しなければならない家庭も増えてくるんです。これは女性ばかりじゃなくて男性もそうだと思いますが、特に女性にはやはり負担かかりますので、介護をしながらも仕事をやめなくていいシステム、これも国としてしっかり光を当てて取り組まなきゃいけないと思います。これらの問題、いろんな問題あります。私にやらせていただきたい。でもそのためにはこの厳しい選挙勝ち抜かなければなりません。そしてそうです、子どもも大人も障害者も高齢者も誰もがこの鹿沼に住んでよかったな、本当に幸せだなと思いながら生活できる一億総活躍社会の実現に向けて行動するのは今です。ありがとうございます。行動するのは今です。その今私に行動させていただきたい。そのためにもこの選挙勝ち抜かなきゃいけないんです。どうか皆さん最後まで